さあ、続きやっていきましょうか。バイオハザード RE4。わお！ということで、今回はね、まずオブジェを取ってしまって、で、その後ね、アシュリーとじゃないといけなかった宝物の取りこぼしなんかっていうのもあったりかするんで、まあ、それをね、順調に取っていって、で、先に進んでいくというところまでやっていきましょうか。で、アシュリーパートの直前でね、一旦、セーブして終わりにしようかなと思ってますんで、まあ、そこをゴールとしてね、目がけてやっていこうというふうに思います。バコン。あれ？あ、こっちは壊れるのね。あっちの中、ちょっとなんか仰々しく装飾されているやつに関してはね、あれ出すね。どれ出す？うん。ということで、小さな感じ。取れちゃった。ここは特にないかな。うん。で、こっち、あれ。で、こっちの方にあんのか。青いやつを壊す玉座の間。まあ、アシュリーちゃん、あなたここにでも座って待っててくれよ。ということで、ふいっと、ふい。アシュリー、早速行くか。分かった、何が起こるか分かんないからな。まあめっちゃ分かってるんだけどさ、何が起こるかっていうの。で、ふい、パコン。あれ、ちょっと待って、ドイツが動き始めた。おいおい、冗談だろ。おめえら、あ、ちょ、もういきなりバグっとる、いきなりバグっとる。そういう時は、こうして、で、落ち着いて、あれ、ショートナイフもう早速取ったんだっけ。わー、邪魔だな。まあいいや。あ、だ。痛い。ああ、別にいらなかったっすね。いらなかったっすね。この先、ああ、ちょ。早速バグり散らかチンコ。アンテラの青い炎が青く光る。これ青く光ってる炎ってあれなのかな。酸素と炎の量が適量なやつなのかな。酸素量が適量なやつってことかな。あー、出た。はぁ、ほら、もう、カーソルを合わせてもさ、全く反応してないっていうのがさ、もうこれがバグってるって証拠なんですよ。ほら、あー、よかったな、おい、危ない、甘いぜ。後ろか、貴様。あ、いて。バスク。あ、こっちに行ったかな。まあ、いっか。ほい。いつかきっとあなたに当たるはず。オーケー、シュイー。アシュリーめっちゃ、ちょっとアシュリーめっちゃ構えてくれてる。おわきこちょこちょ、みっこちょこちょ。あー、もうなんでこんな速攻バグるんさ。バグんさ、ダメさ、さあ。ちょっと待って、素材イエルでじゃクラフトを作っている間に、リセットされると信じて、ペケン、あった。しかも、プラス3発。3発目をお見舞いしたい。あー、目の前にいる。ありがとう。あ、いて、当たんのか今の。ちょっと待って、じゃあ、ブラックバス。あれ、なんか、へっこんでる。あー、なんかアホがいる。ちょっと待ってね、もう全然ダメ。なんでこれ、いきなり。じゃあ、こっちにしとく、あえて。バコーン。いや、あなたその距離からの爆風スランプは、走る、俺たち。あれ、ここ、こんな苦労するところじゃなかったぞ。ちょ。よし、OK。ようやくちょっと、マシになった。おらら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 。走る、俺たち、キック。もう一つ、キック。よし、くるっと折り返ってみて。意外と早いんだよな、こいつらな。オッケー。よし。あぶれー、カッキーン。教祖様の杖なめんじゃねえぞ。あ、待って。教祖様の杖最強。あー、うにゅうにゅうしてる。くるっと折り返して。後ろから。あれ、もうアシュリー武器ないの？あれ、二つだけだったっけこれ。よし、オッケー。アシュリー、さよなら、バイバイ。めっちゃ待ってんじゃん。大丈夫？プルン。キャッチ。なんとか。揺れるとこきっちり揺れてんな。さすがだな。もう防御力の福井。福
い、防御力の低い服を着てくださるって、そういうことが起こるんだってね。で、あと取り忘れは、あ、なんか、あった。こんだけ？あとハンディガーン。ハンディガーン。あった。そっちを頼む。頼むぜ。いつもと逆だろ。氷かじっとくていい？自由にやります。ああ、例えば、そこ、ホコってか。で、あれ、いなかったっけ？あれ、どっかに、チューチュー、いつまで離れてる？この鎧は動かない？そんな保証どこにもないさ。あ、いたいたいた。チューチュー、ネズミチュー。2匹目ー。害虫駆除。いやあれ、そういえば。あとは、あ、そっか、その裏にもあるんだ。まあ、裏のやつは後でいいや。で、ギミトレ、あ、食堂忘れてんじゃねえか。ダメですよ、食堂忘れちゃ。ふっと、食堂、どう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 こちら。あれ、もう一個さ、一ら先出しちら。あった。いや、絶妙だね、全。まあ、本編ほど難しくはないけどな。本編じゃねえの、原作か。本編だもんな。これも本編っちゃ本編だもんな。一応戻っていきましょう。さあ、果たしてどこまでバグり散らかすか。うん、これからが楽しみでございます。サザエでございます。お魚くわえたゆず。一個。みかんを食べて。みかんを食べてやべえな。女の子の感じ。あ、ちょっと待って。投げろや！はぁ？もうダメだ。俺はもう終わった。もうダメだね。あ、もうダメだね。もうダメだね。あ、もうダメだね。もうダメだ、ダメだ、ダメだ、ダメだ。あれ、ここ普通だな。ここ普通に行けるのになんでだ。ねえ。お乳まっしぐらかよ。ほら、豆鉄砲アタック。あ、ちょ、待って、ちょ。あれなったらさ、俺も爆発するんじゃないか、大丈夫かな。じゃあ、こっちしとこうか。あ、避けやがった。うまい。あ、うまい。うまい、安い、早い。やばい。よいしょ。待ってろ。やめて。オッケー。やばい、やばい、近づいてる、近づいてる。武器が変わってくれない。武器が変わってくれない。まずい。ちょっと待って。本当にまずいぞ。これは本当にまずいぞ。これだけ武器が揃っていても、操作ができなければ、私はお亡くなりになってしまう可能性が激高。まあ、そりゃそうだよ。わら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 。あーだだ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 だ。あー、そういうことか。一瞬俺、アシュリーやっちまったのかと思って。まあ、別にあれだよ。グローリアスラスプラガースブヒャーは全然問題ない。おめえだよ、おめえのせいだ。おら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 。お前のすねが泣くまでケチ散らかしてやる。オッケー。ケチ散らかしてる、ヘリ散らかしてるでな。いる？これ武器の問題か。まあなんか向こうの方でさ、もうすでにさ、一物をぶん回して発狂してるやつとかいるけどさ、近寄らせねえかんな、この野郎。うら、どうだ、参ってか。うははは。ケリちゃん大丈夫か。ゆずたり平気。あたしんちの、あれだよね。家族ってそんなにズンズンなのかな。6畳、普通に 3LDK で6畳あって、6畳の部屋が3部屋くらいあるでしょ、広さだったら多分。で、畳、フローリング。ね。でさ、普通にリビングもそこそこ広そうな、あれだったら多分13、4LDK くらいあって、しかも、一番最上階のさ、最上階の、しかも端っこの部屋でしょ？まあまあ金あんじゃねえかと思うけどね。まあお父さんがタバコ吸ったり、パチンコやったりとかっていう時点で、ちょっともしかしたら、貯金が家にないのかもしれないけどね。しかもお母さん専業主婦でさ、なんか他のご家族に合わせて、いいとこにランチとか行ったりとかしてるからさ、ね、普通に、前向きだな。広さん、野原家並みに収入あるんじゃねって思ったけどね。上から降りてくる推し。
バンされたらごめんなさい。お立ち直れないだろうな、バンされたら。だから、ゼロからまたあのチャンネル登録者数を増やしていくなんてことはもう絶対できないんだけど、まあ、趣味で上げ続けるのはやるかもしれないけどね。もうそうなったらあれだよね、もうあの見バレしていいから、ね、会社の人たちにはチャンネル登録お願いしますとか言ったら多分何百人かはあの増えるから、ね、全員したらというあの超甘々な計算だけどね。まあせいぜい5人くらいかな。で、これを取ってデュワン、よし、次ほっとー、あーやマシーン、あーなんでやねん、待ってよレオ、そりゃそうなるって、やばいって、やばいって、来るんやってあいつら、やばいやばい、なんで飛び降りたん今、は？てかそもそも飛び降りるってアイコンがあること自体がおかしいべ。あーもうここで攻撃時にバグる、ちょちょバグってるバグってるバグってる、待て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 、違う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 、な押してないっちゅうね。どうしようかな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 、いやーちょっと待って、レオ助けて、いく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 、あーですよね、そうなる気がした、なーんでやねん、ちょっとでもこれいいかも、はあ、これどっからになる、拾ったとこから、それともこのステージ自体を始めっからになる、さあどうなる、それによって私のテンションが変わります。囚われた、ああ閃光弾投げときゃよかったかな。あの距離でバコンってなるかなんだよね。しかも背中向けてちしさね、どっから、はい、あ入手したとこ、ちょちょちょおかしいって、はお前なんで駆け込んできたんだよ、しかも、うん、大丈夫、あれこれ入手してすげえすげえ優しい、もうすでに2体倒して連れ去った犯人だけをこう、なんか、あ、でも、なぜかこう拾ったことになってない。なぜか。で、これまた戻ろうとすると復活してる、来るとか来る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 、ないかい。溶けてなくなっとるべや。よし、じゃあ戻っていってっと、はい。で、このまま進められないことはないんだけど、まあ、進めずに、あれ、でもちょっと待って。この時点でさ、あ、そっか、あとこの裏だ。あ、そんな高いところだったっけ？あれ、なんか位置変わってね。そんなもん。ピン、オッケー。はめ、はめ、はめ、はめ。もうこれはめちゃうとも次進んじゃうことになるから、あの、アシュリーとの共同作業ができなくなっちゃうんでね。うん。よし、じゃ、バゴン。いいえ。いいえ。やるだろう、好きだろう、大体。じゃ、じゃ、あれ、あれ、なんか、あれ、今のは単純に俺の操作が下手くそなだけだった。新品同然、まあいいか、また来いよ、新品同然、ピッ、ピッ、ピッ、で、ほい、ほい、あれ違ったな、こう、はい、あ、じゃあ何しん、何しん、タコ、タコは明石やるかい、明石焼き、明石焼きってたこ焼きの前からあったらしいですね。だからたこ焼きの元祖は明石焼きだっていう話をなんか聞いたことがあるんですけど、どうなんですか、なんかたこ焼き愛好家の皆さんとかなんかもしいらっしゃればぜひ教えていただければ大丈夫だよ。お気遣いどうも。おめえこそどうなんだよ、防御力低いけど大丈夫その格好。ティンゴンティンゴンティンゴン、まだ長い、これもしかしてあれまた例の、 あの次に進まなくなるとかいう事例、ああよかった、到着、いない、あ、いるか、いるか、一応いるか。この格好だったら、むしろなんかナイフの方が合ってんじゃないかって思うけどね。はい、そんな細かいことは、呪文、当てたくぼみある王冠。くぼみのある王冠は、あれだよ。全部違う方がいいんで。ほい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 。呪文、呪文パーツ。呪文パーツじゃない、呪文ペセタ。開けます。じゃあここでセーブして終わらないよ、大丈夫で安心して、まだ行くよ、もうちょっと進めていかないといけないかね、大丈夫かな、よしじゃあ戻りやしょう、さーてラスプラーガーとかって言ってるやつらを、うん、あーちょ待ってマジかよ、じゃあなんなのこれ、
どうなってんの？ちょ待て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 。いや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 ご褒美で調査様のご褒美をあげましょう。グローリアスマタドガス、グローリアスマタドガス、マタドガスマタドガス、ヘドロ爆弾、毒ガス、毒ガスをプレゼント。フェイントしてきやがった、お上手。グローリアマスラダーガス、おめえも変化すんのかよ、おめえ自身が、おめえもかよ、大きい大きいご立派ですね、ご立派ご立派。オッケー、レッドペアだよ。大丈夫か。サファイア、サファイアじゃねえ、ルビーじゃないのね。ラッパーなのね。せい、オープンササミ開けて、なんだ金貨ある。でここは、あまだ、あーそうこ、あーそうだそうだ、戻った時にあれやっていかなきゃいけないんだね。よし、オッケー、いいよ。ほいで、ほいほい、あーじゃじゃ、今のであった、ポンペ、ぼちぼちぼちでんな、ジュワン。それ売るの？売るよ。よしよし、めっちゃ引っかかっとる。さあ戻るか。こいつら何体いるんだって話だよな、本当にね。ぬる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 、多分だから PC が熱くなりすぎてモーターがブワーンってなってるから、もうあれなんだろうな、普通に処理が追いつかなくなっちゃってんだろうな、どんまいだな。よし、じゃあ戻って行くときになぜか復活しているやつらがいるから、よし、オッケー。あ、一発で死なねえのかよ。え、3発こうやってなんか近づいてきてない？ゴーセニョーリ、ゴスロリセニョリータ、ゴスロリセニョリータ、焦るかー。おめえ、命中率の代わりにこっちはね、あの質よりも量で勝負しております。いる？まだ、あ、いるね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 。うらうら、オッケー、ナイスショット。質より量で勝ったと思ったら死にかみーがいる。おえ、やばくない？あいつおもてなししなきゃいけないやつを殺そうとしたぞ。ひるんでる時間が少なすぎるんだよな。なんで撃たないんですか？たまたま当たったラッキー。はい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 。もうあの、途端にね、こいつを使い始めるっていうね、バグり始めるっていうね。まあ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 、えっちゅうね。もうもうそれ飽きた。ほんまに飽きた。どうしよう。使った。もったいないな。もう一発くらい攻撃ダメージ受けてもいいかもしれへんな。まあ受けたらあかんねんけど。あ、こっちってもう、あ、しかも3発しかもらえないのか。あ、でも貴重なんだな。アイエスター、うざいですか。倒れベスター。なんかすっごいあの、ガスガスのゲロッゲロな声が聞こえてきたけど。あ、いたね。ガスガスゲロッゲロスター、オッケー。え？もういないか。じゃああの上からシュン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 やってたやつ、さすがに今回出てるっすよね。出てない？出てない？ドケチマスターだな。ドケチゲットだぜ。たとえ火の中、水の中、黒い水の中、あの子の谷間の中、キャー、こっち行って、ここに、あれ、あ、こっちか。なんかこのアシュリーのハーハー言う声をなんかサイレントにするモードとかもなんかあるらしいんだけど、アシュリーのハーハーをサイレントにしちゃダメだよね。うん、このアシュリーのハーハーがあることによって、あの、世の男どももハーハー。よし、じゃあ行きましょう。なんか、汚い。掃除しろよ。一回引いてから、一度も掃除してねえだろ、こいつら。よし、戻ってきたよ。あれ？来たことあるところじゃない？もしかして、道に迷ったの？そうなんだよ。道に迷っちまってんだよ。ついてこい。超絶不安になる。ああ、そっか、しまった。しかもさ、あれ、あれ、あそこ、ここ、あれだね。チャプターが変わってないから、多分、見回り兵とかもいないんだな。
で、こっち行って、ちょっと長くなっちゃったなぁ。わかった。じゃあ、時計塔は、後でにしよう。で、時計塔とアシュリーのパートを一緒にしよう。どうしよう。そうだ、そうしよう、ぴょん。これいないよね。なんだ。ああ、これあれか。グレンゲを捧げようってやったな。で、ああ、来てくれるんだ、ちゃんと。うわぁ酔っ払ってる酔っ払いがあれ酔っ払いがこの野郎なんか音がずっとなんかシュワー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 言ってんだよな。わかった。何がこうそんな光ってんだろう。あ、惜しい。てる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 。え、あ、なんかただカラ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 言うてる音がなんかもう一体くらい現れてきたのって、さすがハードコアと思って。そう、あの一応ね、ハードコアでやってます。あのプロフェッショナルでやるための、なんだっけ、あれが大変なことになるから。あの、トロッチロック。うん、東大で捉えた方が良かったよねっていう、すごいあの、シビアなお言葉をね、こうやって、わー、売るのそれ。それ、いくらになるかな。大統領の娘ってお小遣い少ないのかな。なんか、とある漫画で、あの、総理大臣の娘を描いた、なんか、なんだっけ、少女漫画だったかな。なんか、総理大臣の娘と、なんか、不良の男がなんかキャッキャイチャイチャウフフするような作品があったって。そっちかい。ああ、ちょっと待って、両方とも動いてるぞ。オーケー。タタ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 タ。でね、3000円が安いか安くないかっていうのはあれだとしてもさ、まあ一般的に、まあ俺でも高校生の時に一応ね、月5000円、そうだ、一般家庭に生まれた私ですら5000円をいただけてたっていうね、もう親には感謝しかないんだけど、それでもやっぱりね、総理大臣つったらね、まあ、あの私の親の年収のうん万倍あるんだろうから、そう考えるとね、もっとあってもいいんじゃなかろうか。まあああれだからね。さっきのやつ売るの？あ、売る売る。超売る。超売るんだけど、待って、なんかあるさ。ああ、めっちゃ復活してるわ。ズーム。どこ行った？からさっきと同じところに立ってるし。あれ、なんかいない？もしかして範囲に入ってん？範囲に入ってないから、あの、撃ててない。オッケー。よし、バツ。あれ？いなくなってる。あれ？いなくなってる。トゥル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 。走ってきたら面白いんだけどね。いないかな。よし、じゃあ一旦ここまでにして、次回アシュリーちゃんのパートにも入っていけるように頑張っていきたいと思います。ということでね、やるべきことだけやろう。よろしくお願いします。それはシミちゃんのあれだね。シミちゃんとかさ、あのそういうの言ってたらもう全部あれになってくる。お宝ガラクタなんでもござれか。悪くね。あ、なんかめっちゃ増えてる。倒したからか。あれ、そんな倒したっけ。まあいいや、手に入らないもんな。なんか何かあるかそうだ。腰が痛い、目がつれえ、手まして死ぬなよ。よし、じゃあ今日も最後までお付き合いくださいました。どうもありがとうございました。またね、次回パートでお会いできたら幸いの極みでございますということでね、次回またチャンネル登録ボタン、グッドボタンを押してお待ちください。ではまた。別に見えねえ。